ゲート過ぎてからすごい力ずくでスキーを踏んでる時なんですけど、この柔らかい雪で踏んじゃうとスキーが縦にバウンドしちゃって、なおかつその瞬間にスキーが止まるんで、注意した方がいいです。手前で捉えてきたらむしろリリースするという形を取らないとスキーが走ってこないです。